1人はパンチ拭ってきて、で他の2人は私のカバン盗んで行こうとした。ドラッグしてた、すぐ分かったよ。普通の人間の目じゃなかったら。ニンニンチャラガで忍者ラウラです。今日はオーストラリアで体験した日本で体験できない経験を話したいと思います。今日は私のアシスタントオーストラリアに滞在してたから入ってもらうと思います。はい、アシスタントの隼人 .t です。シドニーに1年、ゴールドコーストに、2年ラウラと一緒に住んでました。緊張してる？いや、緊張してるよね。私の場合は隼人.t アシスタントとゴールドコーストで2年間一緒に滞在してその話になります。一つ目は国際的なところです。オーストラリアでグループで集まるか仕事場集まると Where are you from? という英語を多く使います。それぐらいいろんな人種がいるっていうところよね。やっぱオーストラリアでみんなオーストラリア人じゃない、50% ぐらいオーストラリア人じゃない人いるね。例えば、一緒にパーティー行った時に、5国語、5カ国語以上国の人、5カ国以上の国ね。5カ国以上国、5カ国以上、そう5カ国語。俺これどこまでそれ突っ込んでいったらいいよいいよ、直して。5カ国以上。5カ国語。5カ国以上行ったもんね。なんかパーティー行ってそのいっぱい、例えばチリから1人、フランスから1人、やっぱその違う国籍人と喋ったら私の考え方、頭もっと広がって気分になりました。でなんか新しいことがどんどんやっぱ出てくるし、英語そんなに高いレベルないのに、積極的にどんどんその英語で喋ってみて話してみていいと思うね。それもやっぱいる。あともう一つ、多分日本人は結構びっくりすることは、パーティー行ったらドラッグする人多いから日本人は結構驚くと思うね。その全員が全員じゃないもちろん。基本的にパーティー行ったら絶対にあそこにドラッグしてる人いる。だから日本人はそういうことも含めて世界では何が起こってるのか。じゃあオーストラリアだったら正直中学生高校生ちょっと悪い子たちが大麻ぐらいだったらやってるっていうイメージなんか全然。それイタリアでもね、高校生ぐらい、葉っぱぐらいやったことある。70% ぐらい、70% で、次は日本でできない体験はアルバイトでも結構稼げるね。私の場合はイタリアのレストランで働いてて、時給は2300円ぐらい。そうね。土曜日と日曜日3000円、祝日の時5000円確率ね。だから結構いい給料をもらったと思う。オーストラリアはちゃんと稼げるけど、ちゃんとその稼げる職にちゃんとつくまではちゃんと探した方がいいよ、意外とその英語がその喋れなくても、例えばスーパーで物を置くだけとか、そういう仕事できるから、そういうのに対しても、英語ができないから応募しないじゃなくて、どんどん自分で自信持って
まあ私は英語喋れるよ I can speak English I can do this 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 でもうこれで言ったらいいね。でもう一つだけどオーストラリアの物価高いね。けど私アルバイトしてたのに例えば1日5時間ぐらい働いてて、まあ、ちゃんともらった給料で生きててで貯金もできたね。で1日に、5時間だけ働いてたから他の時間はずっと自分の好きなことをやってたからすごくいいバランスと思います。次はオーストラリアにいると、頭が健康志向になってくる。まあ特にまあ俺たちいたそのゴールドコーストは特にやっぱそうなのかな。で海沿い、海沿いをいい海沿いずっと、まあ、あったからみんな運動してるからやっぱそういうのに影響されるよね。なんかみんな運動してるしどこのアパートでもジムとかプールとかあるしその自然にもっと運動しようっていう気持ちになっていけるかな。で私もなんかオーストラリア行った時からまあヨガとピラティス始まってで今までずっと毎日2年間ぐらいいい習慣になるよね。それは結構私ありがたいね。オーストラリア行ったからこんないい人になった。超ありがたい。まあ俺たちのいたゴールドコーストとかはさやっぱ気候もいいからいやめっちゃ良かった。気候がいいからみんなやっぱオーストラリアに住みたいってなるんだよ。私毎日ビーチ行って、まあ、冬も暖かいしで夏は、まあ、暑いもちろんだけど夜になったら、まあ、涼しくなるね。だから一年中一日中通してだいたいこう過ごしやすい気候というかだけどそれ、ゴールドコーストね。メルボルンそんな感じじゃない。だからまあもちろんなんか場所によると広いからね。そうめっちゃ広いけどまあゴールドコーストはすごいもうなんかすごいずっとホリデーしてるみたい気分だった私。夜仕事してたのにねすごかった。そうねオーストラリアの気候はマジで最高です。まあいろいろ言ったけど危険なところも言っとくか。いいところだけじゃなくてちょっと危険なところ言っとくか。危険なところも言っとくかな。まあ一つ言わしてもらって、イタリアと比べたらまあそんなにびっくりしないだけど日本と比べたら結構日本と比べたらちょっとびっくりすると思う。1回は夜中の2時ぐらい一緒に海沿いに行ってでそれは一番怖かったで3人女の子たち寄ってきて1人はパンチ拭ってきてラウラのことを殴りかかってきてで他の2人は私のカバン盗んでいこうとしたことだよね。ガーッて引っ張ってそうだけど私のカバン強く戻った時にまあパンチもらったじゃん。でもなんかあんなさ若い女の子がそう多分なんか15歳16歳ぐらいだった。なんか私その一人の女の子目で見た時にドラッグしてたすぐ分かったよ。普通の人間の目じゃなかったら。で他のはあとそうもう一個ニューイヤーの時に大晦日の日にみんなでビーチの前でお酒飲んでちょっとこうパーティーをしてたら、オーストラリア人の若い子だよね。俺らのとこ寄ってきてでナイフバーンってこう見せつけて俺たちのボトル奪っていくみたいな。でその時2人だけじゃなかった結構10人ぐらいいたよね私たちで。危ないねやっぱナイフ見せたらイタリアもそのぐらいじゃないよ。イタリアもそのぐらいじゃろ。びっくりしてた。でも1個は覚えてる？サスの事件私たちのアパートの前に。だからあれは殺人事件ね。殺人事件。
殺人事件がアパートの下で起こってましたとで私たち何も知らなかっただけどいきなり警察私たちのドアコンコンコンしてで私ドア開けてその時はね女の子は男刺した喧嘩かお金の問題かわかんないだけどやっぱそんなこと起こった家の前それ普通やっぱじゃないよねちょっと危ないのは危ないから自分の身を守ることもそう自分ちゃんと考えといで自た方が分のことを守る感覚、海外行ったらどこでもね日本以外どこでもだと思う、で危ないとこは行かないっていうとこだねやっぱ夜遅くに人気のないところに特にゴールドコーストとかだったらそうじゃないそのニューイヤーの時とか人結構多かったけどナイフ見せて俺だからフォトズ見たからだけど私のやっぱドラッグする人多いねでドラッグしたらやっぱ変な頭おかしくなるでもう一個はその子供たちは親いない子供たち多いからこの子供は不良になって犯罪のケース多くなる感じ情報あるよね、じゃあ今日は日本では経験できないオーストラリアでの経験という話でしたありがとう最後まで聞いてくれてありがとうございましたありがとう他の聞きたいことあればコメント欄に来てくださいねはい、次の動画へ会いましょうニンニンAnd please don't forget to subscribe to our channel.